はい、こんにちは、ブルホスです。今日は脳科学のですね、勉強をしてまいります。はい、ゲームをすると頭が良くなるかもという、もうゲーム好きにはもう朗報の朗報の朗報でございますね。ゲームの影響っていうのは人にどんなものを与えるのかっていうと、まあ、昔から議論されているテーマではあるんですよね。まあ、ゲームの影響ってこんなことがあるよっていうのを、例えば、まあ、暴力的なゲームをすると暴力的な人間になるなんてことが言われたりしてるんですけれども、ところが最近では暴力的なゲームをしたとしても、まあ、暴力的には人間にならないという結論が出てます。まあよくよく考えたらそうですよね。コメディアンのビートたけしさんなんかがこうアウトレイジっていう映画を出した時に、この映画を見たら暴力的な子供がいっぱいできるんじゃないかとか、暴力的な社会になるんじゃないかみたいなことを記者が質問したんですけど、これだけ恋愛ドラマとか恋愛映画がいっぱいあるのに、お涙頂戴のドラマや映画がいっぱいあるのに、なんで人間の心は一個に豊かにならねえんだよっていうことを言って一蹴したという、まあかっこいいなっていうエピソードがあったりします。これはゲームとねちょっと違うかもしれないんですけどね。はい、でゲームをすることのメリットデメリットっていうのを今回用意したんですけれども、まあ、メリットを考えると、まあ、デメリットっていうのは入り込まない限りは大丈夫なんじゃねっていう結論が出たので、まあ、ゲームをするメリットデメリットを紹介しながらまとめをしていこうと思います。で、実はですね、ゲームをしていくと集中力と記憶力が上がるというふうに言われてます。で、これっていうのは脳のその構造とか機能っていうのが変わるからなんですね。で、まあ構造とか機能っていうそんな難しいことを考えずに、まあ要するにメリットとしてこういうことがありますぜっていう話なんですが、まあ4つあって、1つ目は注意力をキープする力っていうのが上がるということですね。それから2つ目が選択肢の見極めが上手くなると、まあなんかいくつか選択肢がある中でどれを選ぶのが今の自分にとってベストなのかっていうのが分かるようになるという力が上がる。それから3つ目に空間把握能力が上がるということですね。まあ、空間把握能力って何っていうと、物体がどこにあるかが分かる力っていうことですよね。まあ、特にスポーツなんかをやったりしてると、パスをこの辺りに出したら味方がきちっと受け取ってくれるとか、まあ、それから男性によくあるんですけど、道案内が上手になるとか、一度行ったその道、まあ、あるとこ、目的地に行きたいなと思ったら、まあ、一度通ったら全部こう記憶して、この道とこの道を通って、あのビルとあのビルの間に目的地のお店があるなとかっていうのが、まあ、わかるようになりやすいということです。それから、海馬っていう脳の中の記憶力とか学習能力を司っている部分っていうのが大きくなる。まあ、結果、記憶力が上がったりとか、それから頭が良くなるっていうふうに言われますと。これがメリットなんですね。だから単純に集中力と記憶力が上がるっていうことが大きなメリットと言えると。で、その一方でデメリットって言って何かっていうと、まあ、当然いいことばっかりじゃないんですよね。美味しいもの食べても食べ過ぎたらもうお腹がパンパンになって逆に気持ち悪くなっちゃうとかっていう風に、メリットがある分やっぱりデメリットっていうのも出てきてしまうっていうのが、まあちょっと難しいところなんですね。で、これに関してはやりすぎちゃうとデメリットが出ますよってことなんですよ。だから適度だったらセーフだっていう話なんですね。で、何かっていうと、一つはご褒美に弱くなると。目の前の誘惑に、こう、まあ、ね、例えば勉強するとか運動するよりもゲームする方が楽だし楽しいじゃないですか。そういうのに弱くなっちゃうよっていうことと、それから中毒状態になってしまってやめられなくなるという、こういったデメリットっていうのがあります。で、これっていうのがね、まあ、よくできたゲームほどハマってしまうんですよね。はい。まあ、クリアできるかできないか、難易度が絶妙なバランスっていうね、ポケモンとかでも3つ目のバッジあたりがちょうどその野生のポケモンで一生懸命育てても、ジムリーダーに勝てるか勝てないかくらいのレベルに収まっちゃうみたいな感じなんですね。それから欲しい時にタイミングよく手に入るアイテムとかがあって、新しいアイテムが手に入ったら次も進んじゃえみたいなね。で、簡単すぎても難しすぎてもハマらないんですけど、ご褒美を上手に渡してくるゲームっていうのは結構泥沼に陥りやすいんじゃないかなんていう風に言われています。で、僕が個人的に好きな例でいくと、バイオハザードっていうゲームがあって、まあ知ってる人多くいると思うんですけども、僕が一番好きなゲームなんですね。で、一周目っていうのは、まあ、ゾンビや弾の残数に結構悩まされるんですよ。で、ゾンビの数は多いけど、でも弾の残数がギリギリだから、ここの部屋のゾンビは倒してあっちの部屋のゾンビは倒さないみたいな、結構ね頭を悩まされするんですよ、アクションゲームの割に。で、
もうギリギリ倒せるかくらいの強さなんですよね。で、何度もゲームオーバーになることっていうのは正直あります。結構難易度高めのゲームなんでね。でもまあなんとか世界に平和を取り戻してやって、やりきったぞーって思ってクリアしたなーって思ったら、なんと2周目にロケットランチャーが手に入るんですよ。ね、これまで散々苦しめてきたゾンビともに復讐のお時間でございます。これが2周目も3周目も4周目もやっちゃうっていうことなんですよね。だから2周目はゾンビが敵、ね、もう楽に倒せるからささっと済ませちゃう。3周目になってくると、どんなそのね構造になってるのかとかって、仕組みとか裏側の方までが気になって見ちゃう、ついつい見ちゃうっていうようなね、もう何十周したんだっていうくらいね、バイオをやったっていう感じなんですけど、まあ要するにメリットデメリットはありますよ。メリットに関しては、あ、そうか、まとめの話をすればいいですね。まあ、メリットデメリット比較していくと、まあ、結局ゲームはすべきかどうか悩ましいところ、ね、すべきかどうかっていうのは、まあ、悩ましいところではあるんですけれども、まあ、集中力や記憶力を上げたい。ね。まあ、でも、ハマってしまうと抜け出せなくなるかもと。まあ、そればっかり時間使っちゃう。っていうことなので、まあ、結局は集中力、記憶力上げたい。でも、ハマらないようにどうするかっていうと、まあ、メリハリを大事にしましょうっていう話ですね。まあ、よく、各家庭とかで、まあ、1日ゲームは1時間までみたいなこうルールをね決めてやっているところも多いと思います。だからどういうシチュエーションならやって、どのくらいの時間をやるのかっていうのを決めるっていう、そういった線引きができるのであれば、ゲームっていうのはまあ定期的に継続的にやってもいいかもしれないということです。だからゲームをやっても、まあその人生に影響を与えるくらいのその時間を費やすみたいな感じでゲームにやられるなっていうのが、まあ、結論でございます。だから適度にやるゲームっていうのは、皆さんの学習効果を上げたりとか記憶力、注力アップっていうところがあって、まあ、メリット非常に大きいと思いますので、ハマらない程度にゲームにのめり込んでやってみていただけたらというふうなことが今回の結論でした。ということで、本日の動画は以上でございます。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄、もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。